こんにちは、トレーナーの小原です。こんにちは、トレーナーの岡部です。はい、今日は岡部さんと一緒に、ダイエットについてお話ししていこうと思います。はい、ダイエットにおいて気をつけるポイント、または重要なことをお話ししていこうと思いますので、ダイエットこれからしたい方、痩せたい方はぜひ見るべき動画になります。ぜひご覧ください。はい、そしたら、私たち3つずつお互いに、ダイエットにおいて重要なポイントを気をつけるポイントを、準備してきましたので、はいはい、これから、はい、トークしていきたいと思います。はい、ではまず僕、はい、私が発表していきたいと思います。はい、では私が選んだ3つをご紹介したいと思います。まず1つ目がこちらです。摂取カロリーと消費カロリーについて。で、2つ目高タンパク低脂質で、最後3つ目が炭水化物を抜かない。この3つを私は重要だと思っている、または意識してほしいなと思っているポイントです。はい、はい、では1個ずつですね、ちょっと詳しく説明をしていきたいと思います。で、1つ目のこの摂取カロリーと消費カロリーっていうのはダイエットにおいてとても重要なことで、これが成り立たないとダイエット成功っていうのはどんどん遠のいていってしまいますので、こちらはもうぜひダイエットする方はね、意識していただきたいなと思っております。はい、で特にこのご時世ですね、デスクワークだったりとか、お家でお仕事される方が増えてきているかと思うんですけれども、1日座っていると、やっぱりどうしてもこの消費カロリーっていうのがとても少なくなってきています。結構ね、聞いていると、あのお手洗い立つだけだったりとか、本当1日の歩数が400歩ぐらいという方が結構多いので、そうなってくるとどうしても摂取カロリー、やっぱり消費カロリーが少なくなってしまって、結果ダイエットに何か成功をしづらくなってきているっていうのが今このご時世で、ね、聞く限りでは増えてきているんではないかなと思うので、はい、ね、摂取カロリーをいくら抑えていても、やっぱり消費カロリーがそれ以上下回ってしまいますとダイエットは成功しませんので、摂取カロリーより消費カロリーが上回るように、ちょっとね、消費量を少し意識していただければなと思います。積極的に歩いたり、はい、買い物で出かける時も自転車ではなくて、歩いて時間を早くするなどをした方がいいですね。はい、あとエレベーターを使わずに階段で上がるなとか、いいの大事かなと。そうした、ね、工夫でも1日の消費量というのが上がってくると思いますので、できることをやってみてください。1つ目、重要なのが摂取カロリーより消費カロリーが上回ること、これがとても重要だと思いますので、ぜひ意識してやってみてください。では次、2つ目です。高タンパク低脂質、はい、これもね、やっぱりトレーニングだったりとかダイエットするではとても欠かせないものでもありますね。タンパク質を取ってくださいってよく言うかと思うんですけれども、タンパク質は筋肉だったり肌、あと髪の毛とかの栄養素になってきております。こちらを作る上で大事な栄養素なので、必ずダイエットをしたいって方は取っていただいて、まあ、大体一般の方だと体重 ×1g を取ってくださいって推奨してるんですけども、運動してる方はね、なるべく 1.5 から2倍ぐらい取れるように、ちょっと気をつけて意識してみてください。あと低脂質ですね、こちらも脂質高カロリーになりやすくなります。やっぱり脂質のカロリーって 1g あたり 9kcal あります。で、タンパク質、ちょっと話戻るんですけれども、タンパク質は 1g あたり4、脂質の半分以下になります。なので脂質をたくさん摂ってしまいますと、1日のカロリー数結構高カロリーになってしまいまして、で、例えば先ほど1つ目に話した摂取カロリーっていうのがどんどん高くなってしまいますので、なるべく脂質は抑えられるようにしてみてください。次回の動画でね、この話もしていきたいと思いますので、お楽しみにしていてください。はい、で2つ目が高タンパク低脂質を意識すること。タンパク質量をいっぱい摂ると、ね、全然日の総摂取カロリーも抑えられるっていう論文も出てますので、うん、ぜひ高タンパク質の食事を摂るとか、はい、ダイエットとかを行って、ね、めちゃめちゃおすすめですね。はい、はい、さすがです。はい、では
では最後3つ目です。3つ目は炭水化物を抜かないということです。なぜ抜かないかと言いますと、炭水化物は筋肉を作る上でとても大事な栄養素となっております。タンパク質と炭水化物を合わせて、糖質を合わせて摂ることで筋肉合成を促してくれたりとか、そういう働きがある栄養素になっておりますので、ダイエットをする上で、または筋力アップだったりとか、そういうボディメイクをする上でとても欠かせない栄養素となっております。またエネルギー源でもありますので、糖質を抜いてしまう、炭水化物を抜いてしまいますと、やっぱり脳が働かなくなったりとか、集中力を切れてしまったりしますので、こちらはやっぱりボディメイク、ダイエットするには欠かせない栄養素となっております。で、また脂質を抑えています。脂質も私たちの中ではエネルギー源となっているので、脂質を抑える、なおかつ炭水化物を抑えてしまいますと、私たちに必要なエネルギー源がなくなっています。で、せっかく高タンパクのものを摂っているのにいても、その高タンパクのものからエネルギー源になってしまって、どんどんタンパク質をエネルギーとして使ってしまいますので、せっかくね、体重の 1.5g ぐらい摂っていても、どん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 エネルギーになってしまって、筋肉に結びつかなくなってしまいますので、とてもこれはもったいないです。なのでボディメイクだったりダイエットする上では、タンパク質、低脂質と炭水化物をしっかり摂っていただくってことが重要ですのでね、抜かないようにしてください。はい、これが私が選んだ3つですね。1つ目が摂取カロリーと消費カロリー、2つ目が高タンパク低脂質、が炭水化物を抜かない、これが私が重要だと思って、また意識してほしいなと思っていることです。はい、小原くんお願いします。はい、私が、ダイエットにおいて、大事にしていること、また重要なポイントはこちらです。自分、はい、一つ目がまず栄養成分表を確認しようということで、最初に岡部さんが言ってくださった摂取カロリーっていうのをまず決めるんですけども、その高タンパク質、または低脂質、または炭水化物をどれぐらい摂っているのかっていうのをまず把握しないといけないんですね。で、それをどうやって把握するかっていうと、食品の栄養成分表というね、大体、コンビニとかで、何か物を買うとすると、裏面にですね、この栄養成分表というのが書いてありますので、それをまず確認してください。これを確認せずお食事をしていると、実は高脂質のものを食べていたりするんですね。こうヘルシーサラダみたいなことを書いてあったりするんですけども、実は、ドレッシングにね、脂質がめちゃめちゃ入っていて、取りやすい食事だったりするんですよ。結構それで騙されてる方結構いらっしゃいますので、しっかりと裏の成分表を見て、これが全て正しいものになりますので、これは、はい、絶対に見ていただきたいですね。見る習慣をね、ぜひ見ていただきたいですね。じゃあ、2つ目、はい、ドゥドゥン、はい、血色をしない、はい、血色をですね、してしまいますと、血糖値というものが下がってしまうんですけども、それでその時間、食べていない時間が、長く続きますと、食事をとった時にですね、血糖値がバビンと上に上がってしまいまして、この血糖値の上下動が激しいと、食欲っていうのも高くなってしまって、暴飲暴食つながってしまったり、または精神的バランスも崩れやすくなってしまうんですね。なのでできるだけ血色をしないようにするというのが、暴飲暴食またはダイエットにおいてとても重要なことになります。はい、あとは朝食を抜いてしまいますと、便秘になりやすいんですよ、実は。はい、朝食を食べることによって、腸が動き出しますので、排便の、効率が良くなったりするので、ぜひ朝食結構抜きやすいんですよね。朝忙しくてとか、ね、結構いい。そうそうそう、抜いちゃう方結構多いんですけど、はい、できるだけ取っていただいた方が健康的にやった時にもいいですね。はい、ぜひ朝食は抜かずに食べましょう。食べることでね、仕事の効率もやっぱり上がりますので、あとはスギッシュに
はい、白米をしっかりと食べて、ぜひ、はい、はい、さあ続いて3つ目、ポン、10日に1回は気にせず食事をする、はい、です、はい、ね、キチキチの食生活をしているとですね、もうストレスが溜まって仕方がないというふうにありますよね。私たちは結構大会に出たりするので、もうキチキチにするんですけども、そんな長期間に続けられるものでは私はないと思っております。はい、一般の方はですね、できるだけ長期的にダイエットを行った方がリバウンドはしづらいんですね。はい、ですので、できるだけ長期的に行っていただくためには、10日に1回は好きなものを食べていただいた方が、ダイエットは続けられますので、チートデイですね。はい、よく言うチートデイですね。その日は気にせず、いっぱい美味しいものを食べていただければと思います。このポイントは1回、はい、そうですね、1回です。1日1日だけ、はい、長々次の日もズルズル引きずらないように。はい、私以上がこの3つ栄養成分表を確認する、はい、あとは血色をしない、はい、あとは10日に1回は好きなお食事をしてください、はい、この、岡部さんと、私のこの、あの6つの、これかぶらなかったのがすごいんですけど、うん、はい、この6つのことをやっていただければもう確実にダイエットは、はい、成功しますので、ますので、ぜひこちらを意識してダイエットを行っていただければと思います、はいはい、次回の動画はダイエットにおすすめな、はい、食材、食材、はい、を発表しますので、はい、お楽しみに。動画よかったらいいね、チャンネル登録をよろしくお願いします。インスタグラムも随時ストーリー配信しております。ダイエット情報を配信してますので、ぜひご確認に来てください。します。モモチャンネルも、そうですね、モモトレチャンネル、モモトレチャンネル、モモ私も YouTube、はい、やっておりますので、よかったらぜひモモトレチャンネル検索いただいて、はい、トレーニングだったり消費カロリーを上げるエクササイズめちゃめちゃやっておりますので、はい、最近動いてないなっていう方はぜひチャンネル登録をお願いします。お願いします。それではまた、はい、はい、お会いしましょう。バイバーイ。